はい、皆さんこんにちは。パーソナルトレーナーの村上太一です。トレーニングを、長いこと続けていって、急に、中断をした時、体力の低下とかそれまでやってきた効果が失われるっていう経験をしたことがある方もいらっしゃるかなと思うんですけれども、今日はねその、状況について、軽くお話をしていこうかなと思います。はい、この頻繁にトレーニングしてた状態を、中断するっていう行為をディトレーニングっていう風に言うんですね。まあ言葉はねもちろん覚えなくてもいいですけれども、このディトレーニングというのがね、実は、かなり大事になってきます。今までかなり頻繁にトレーニングしてた方っていうのはそれが日常のレベルになってるんですね。でそれを急に中断してしまうと、通常より速いスピードでね、著しく、体力が低下します。これを防ぐためにはどうしたらいいかっていうと、強度は落としてもいいのでトレーニングをちょっとどこかで続けるといいかなと思います。ジムに行ってがっつりトレーニングしてた方がどうしてもジムでねトレーニングができなくなってしまった、そしたら家で少しトレーニングをするようにすれば著しい低下っていうのはね防ぐことができます。今まで継続的にやってた方は急にバシッと止めることだけ避けていただければいいかなと思います。で、今まで頻繁にそんなにトレーニングしてこなかった方も、いらっしゃるとは思うんですね。週に1回、または2週間に1回とかたまに運動する方も、いらっしゃると思うんですけれども、そういう方は急激に低下するっていう心配はあまりないです。悪い言い方をしてしまうと、そういう方はもうすでにディトレーニング状態っていうことですね。トレーニングを中断してるに近い状態になってしまっているので、急激な低下は起こらないんですけれども、そういう方は逆に運動の頻度を少しだけ上げていただいて、日常生活のレベルをちょっと引き上げてあげると効果的に体作りや脂肪燃焼またはね姿勢改善エクササイズなんていうのも、頻度を上げるっていうのがすごく大事になってきますので、1分スクワットなんかも紹介してますけれども、毎日ちょっとの時間でもやっていくっていうのがね、ディトレーニング状態にならないというところで非常に重要になってくるかなと思います。はい、でこのディトレーニングで、落ちやすい部分落ちにくい部分っていうのがあるんですね。落ちやすいのは筋肉の持久力とか筋力ですね。最大筋力、大きなパワーを出したりとか、持久力っていうのが、結構落ちやすいです。トレーニングを中断してから、2週間ぐらいでね、結構落ちやすくなってくるかなと思います。もう半年ぐらいも経っちゃうと、トレーニングをし始める前ぐらいにね、戻っちゃうなんていうことも、ありますので、そこは注意が必要なんですけれども、そこはね頻度を保って、しっかりね続けていくことが大事かなと思うんですけれども、落ちにくい部分っていうのもあります。それが、技術的な部分ですね。これはスポーツをやってて経験されたことある方もいらっしゃると思うんですけれども、今までずっとそのねスポーツを毎日練習してて辛いメニューをこなしてきてて、例えばちょっとお休みするとします。1週間ぐらいお休みしてそのスポーツに復帰したらなんとなく前よりね、上手くなってたみたいな経験したことあるかなと思うんですね。そういった場合はもちろん筋力とかはね少し落ちちゃってるんですけれども、そのお休みを少し入れることで脳にかかってるストレスとかもね少し軽減してうまく制御ができるようになってね、技術的な部分がうまくいくなんていうケースもあります。なので、まあ、落ちにくい部分落ちやすい部分っていうのはあるんですけれども、やっぱりディトレーニングっていうのはね、発生してしまうので、もし、今頻繁にトレーニングしている方でちょっとね長期で旅行に行かなきゃいけないとかっていう方も、何か自宅でできること少しでもいいので、強度は落ちても、何か続けていくっていうのがいいかなと思います。で、現状あまりトレーニングを普段できてない方は毎日少しでもいいので継続していくっていう習慣をつけると、すでに起こってしまっているディトレーニング状態から出して日常生活のレベルを少し引き上げることができるので、いい体作りに、一歩近づけるんじゃないかなと思います。はい、ということで本日はね継続してきたものを、バシッとやめる、ディトレーニングということについてお話をさせていただきました。急激にね落ちてしまう場合もあるので、ぜひぜひそこはね注意をして日々何かね続ける努力をしていただくといいかなと思います。ピークも毎日スクワット頑張ってるもんね。でもそれちょっとスクワットじゃなくてちょっとなんかもうジャンプに近いけどね、結構疲れるでしょそれ。やっぱり。はい、ということで本日もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバーイ。またねー。
はい、本日もね、ご視聴いただきありがとうございました。本日は一つね、質問をご紹介したいなと思います。質問がこちらです。はい、レオニャンさん、質問ありがとうございます。質問したいのですが、もしよろしければお願いします。私も多分反り腰で腰痛しやすいですが、立って歩くの辛い時、コルセットとかはしない方がいいですか？骨盤歪んでるのか、足の長さ違って作業とかした時に足がつるような腰痛がするので、コルセットとかで支えたくなるんですがね。はい、ということで反り腰かもしれないということで、腰痛がね、結構出ているようですね。で、コルセットをするしないのお話なんですけれども、作業中、まあ、作業とかしてる時にどうしても痛くて立つのが辛い場合はコルセット等をしていただいてもいいかなと思います。ただ、ずっと予防でコルセットをしたりとか、コルセットが習慣になってしまうと、本来コルセットの働きをしてる体の中の筋肉っていうのが、人間使われない部分っていうのはやっぱり衰えてってしまうので、ずっとコルセットに頼り続けると、筋力低下を落として、根本的にね、もう治らなくなってしまうので、その腰痛、反り腰を治すための、根本的なエクササイズとかっていうのは、継続していきつつ、痛みがない時とか、コルセットに頼らなくても生活できるなっていう時は予防でつけるっていうのはね、避けていただいた方がいいかなと思います。反り腰とか腰痛を根本的に治すようなエクササイズとかストレッチっていうのはね、もちろん継続していく必要がありまして、それを行って、腰痛がね、少し出にくくなってきたな、今は別にコルセットつけなくても、生活できるなっていう時があれば、そういった時はね、積極的に外していくといいと思います。つけっぱなしにしてしまうと、どうしてもコルセットに頼るようなね、体になってきてしまうので、極端な言い方をするとコルセットなしではね、生活ができなくなってしまいます。なので、自分の体をね、しっかり見つめ直して、コルセットなしでも生活できるようにまずは整えていくというのがね、非常に大切になります。なのでね、ちょっと怖くて、予防でつけてる方もいらっしゃると思うんですけれども、もしね、どうしても痛みが頻繁に発生するということであれば、コルセットに、ぜひ頼って、生活をしていただいて、もう大丈夫な方とかはね、コルセットにあまり頼りすぎず、生活をしていただくといいかなと思います。はい、ということでレオニャンさん、質問ありがとうございました。またね、こういう風に動画の最後で質問に回答させていただくこともあるかと思いますので、楽しみにしていただければと思います。それでは本当のバイバイ。本当のバイバイ、またね。みんなも明日でしてね。そういえばピーコまだ洗濯してなかったね。うん、洗濯やだやだ。ちょっとね、黒いところが目立ってきたから今度洗濯するよ。大丈夫大丈夫、水の中入ってくるぐらいもあるから大丈夫大丈夫。